さんにご紹介しましょう。今大会を生演奏で盛り上げてくださっていますライオンテアヌイのバンドの皆さんです。大きな拍手をお願いいたします。まずはリーダーのミスター・トゥー・パラウェイ。続いて同じくトゥエレ担当ミスター・ヘマヌイ・テウイヤウ。そしてもう一人同じくトゥエレ担当ミスター・モイス・ネイゴ。続いて小さな太鼓ですね、パテテ担当ミスター・マタヒ・パラウェイ。そして最後に大きなビッグドラムパフという楽器を担当していますミスター・ヌイライ・フェディ。以上5名のバンドメンバーがファイナルまで生演奏で大会を盛り上げてくださいます。今一度大きな拍手をお願いいたします。